。これから奥入瀬渓流ホテルの方まで参ります。1時間10分ぐらいを予定しております。途中トイレ休憩を取らないで、進めてまいります。何かありましたら声かけていただくようお願いいたします。今皆様にご記入いただいたバインダーの方ですが、チェックインの際にフロントの方にそのままお出しいただくようお願いいたします。はい、それでは出発いたします。シートベルトの着用お願いいたします。あとはマスクの着用ですね、よろしくお願いいたします。それでは出発いたします。誠にありがとうございます。ですね、この後チェックイン、着想がですね、向かわれるかと思いますが、混雑緩和のため、来場者様でなるべく来場者様のみですね、カウンターにお並びいただければなと思います。ただその際の全国割ですね、申請いただいているお客様に関しましては、お連れ様の分の必要書類をお持ちいただければ、よりスムーズにご案内ができるかと思いますので、あらかじめご用意をお願いいただければと思います。また、奥のラウンジですね、3時から6時まで文化部ドリンクですね、こちらフリードリンクでご用意をしておりました。で、混雑が予想されますので、先にウェブドリンクの方ですね、ご利用いただいて、こちらもお待ちしておりますので、こちらもご協力いただければなと思います。ドリンクでございますが、今、2つが、ご用意をしました。お連れますが、ご自身でいただきまして、このままでお願いいただければなと思います。では、大変お待たせいたしました。後ほど
はい、
す。